こちらのカード、うん、アングスト、うん、この顔がね、次期首相候補と言われる、次期首相なのか、まあ、まあ、そのうち総理候補と言われている、小泉さんの、環境大臣でしたっけ、今やられてる方のことなんじゃないかと。お年を召された、ちょっとそう、白髪混じりだからね、こうか、ここのところがね、うん、でこの読み解きが、うん、ナターシャさんが前回言ったのが、うん、この刀っていうのが、いわゆる日本の軍事力であると、うんうん、でお前らの武器を他人に対して使うか、それかお前ら自分で腹を切るというふうに選択、うん、二択を選択をされてると、そう、どう使うのかやってみろって、うん、どう使うのかやってみろって突きつけられてる感じで、この時にこれは憲法改正のことだろうって僕は直感で思った、ね、うん、あれだけだって、うん、まあ例えば憲法にもいろいろ問題があると言われてて、1週間とか10日でね、アメリカがこうね、パッと整えて作ったと、出したと、押し付け憲法とも言われてて、だからこそ改正しなければいけない、そこで今議論がたくさんあって、まあ、どちらかの肩を持つとかいう話じゃなくて、9条があるからこそ、でも平和というものの、なんていうのかな、9条があるからこそ、例えばね、吉田茂さんなんか非常にそれを逆利用してアメリカさんが守ってくれるんでしょって言いながら、日本の経済をどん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 良くしてったと、うん、いうことがあって、まあそのバックにね、ケツ持ちがいるからじゃないけれども、うん、まあ、経済成長をぐんぐんぐん遂げてきたというところも含めてね、でも散々会見会見って言ってたのにできなかったのに、最近もう憲法改正の流れがメディアで急に出てきてる。ああ、そうなんですね。これってもう有事が近いからこそ、うん、例えば台湾の問題も含めて、そうですね、アメリカって結局まあ、お友達であるとかね、同盟国って言ってるけど、うん、じゃあいざ何かあった時にこっちはやってもらえるというふうに思ってるとこどっかであると思うじゃない、アメリカさんが助けてくれるだろうと、そうですね、でも何かあった時に泣きつかれるのが一番嫌いなのがアメリカだと思うね、そうですね、お前らが勝手にやれよっていうのがこれなんじゃないの、うん、だから理念とか憲法の理念どうこうじゃなくて、もう先に起こりうるだろう、うん、有事待ち構えているからこそ、うん、お前らの近くのことはお前らでやってねっていうアメリカさんの意向があるから、急に憲法改正がね出てくるんじゃないか、日本の一存でできるわけないもんって思っちゃう。そうですね、本音をやっぱり言わせてもらうと、アメリカは日本人のためにアメリカの若者を戦争で死なせたいかって言ったら絶対ノーだと思うんですよ。うん、なるほどね、うん、アメリカの若者を日本を守るために死なせたくないっていうのは、逆の立場でもそう思うと思うんですよね。だから本音をやっぱりこう分かれよって言われてる。要するにお前らのために最後にね、うん、全部本当のドンパチになった時にやるつもりはないぞということかもしれないよね。そうですね。でどっちにするんだということを、この二択をね、うん、選択せざるを得ない立ち位置に行くのが小泉さんのね、時代なのかな、だからまだもう少し時間があるのかなとか、うん、間に合わないかもしれないですね、あ、ここに行くまでに、うん、もう今きな臭い煙が上がり始めてるっていうか、周りの諸外国で、うん、その辺のどうなんだろうな、子供とかがいるね立場からしたら、ね、自分たちの子供のさ世代がそんなのに巻き込まれるっていうのは一番嫌なことだから。そうですね、アメリカさんの立場としたら、戦後も80年近く経ってて、うん、憲法改正をしなかったのはあなたたちの責任でしょっていうことも言えたりもしますよね。なるほど。押し付けたのはその当時は、うん、でも80年近く経ってて、うん、その間変えられたのかもしれないのに、うん、そういう選択肢をしてこなかった日本国民にも責任はあるよねって言われてるような気もします。だから本当それ吉田茂さんの時代じゃないけど、ね、守ってくれるだろうっていうのを、いいことで、あ、こっち切れちゃった。守ってくれるだろうっていうことがあるからこそ、自国のね経済とかを優先にして
行ってね、でもうエコノミックアニマルって言われるぐらいね、日本はもうジャパンアズナンバーワンの時代があったわけですから、ただそこで円が強くなりすぎたりとか、日本の経済が強くなりすぎたことをストップさせるということで、ね、アースクエックプロジェクター、要するに地震はもう起こせますよと、うん、アースクエックプロジェクターって言って、人工地震、人造地震とも言いますけど、イルミナティカードはなんて言うんだろう、世界を征服していくために仕組まれた陰謀を描いているカードとも言われるし、でナターシャさんからすると前に霊視した時に大前提として言うのがあれでしたっけ、未来、そう、未来人、未来人がもう全部この先起きたことを見てて、でそれを警告というか知らせるためにこっちに来てくれたってことですね。あの、あまりにもあの、まあ、いろいろなパラレルワールドがあると思うんですけど、うんうん、最悪のパターンを描いたのがこのイルミナティカードの絵柄で、うん、あまりにもその悲惨なあの未来を迎えてしまったので、うん、ちょっとあのタイムバックして、はあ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 、警告、こんなことがこれから起きるって、未来人の祖先、子孫の僕たちはこういう大変な目にあってますじゃないけど、うん、あの教えたくって、でも歴史を変えることはできないから、そっかそっか、あのゲームとか小説とかにしてこの文字起こしをしてもらったっていう感じですかね、うん、あ、完全にね、あの未来、あの過去っていうかな、未来時代をあのタイムラインを完全に変えちゃうっていう干渉まではできないみたいですもん ね、 そうですね。だからこういうものを警告として出していく中で、まあ、誰かがねピーンと入ってきたのか、面白いゲーム、面白い話だねって言って、うん、この本にし、あの小説とか物語にして、それを絵起こししたというかゲームにしたのは、うん、このカードかな、カードかなと、近未来に起きたこと、起きたこと、未来人からしたら過去 の、 あの話なんでしょうけど、だからこういうものが作られてた可能性があるということで、うん、先ほども言いましたけど、ジャパンアズナンバーワンというね、もうどこでももう海外の資産とかも何でもホテルでもバリバリ買ってた日本が叩き潰すぞじゃないけれどもね、円を低くしろということでね、こういうのが出てきたのが、まあ、こういうカードなんじゃないかな、タイダルウェーブ、津波だよね、ここのカード、これちょうど今判定してるから分かるけど、311になってるんだよね、この波の形がね判定してるけど、あ、こっちまた切れちゃったよ、でここに第一原発、第二原発が、これもイルミナティカードで、なんでこんなものが出てたんですかってそもそも言われるんだけども、311のね、あの津波っていうのがこのカードと、こういうアースクエックプロジェクターによってある種のインサイドジョブみたいなもんでこういうのが起こされて、ニュークリアアクシデントっていうね、こんなカードもあるんですよ。これ偶然なのかっていう話だよね。ああ、もうこれ時系列で並べられるんじゃないですかね。うん、それぐらいだから今日ね、時間の許す限りじゃないけど、わーって今見たんだけど、3.11、ここをほら並べるとさ、これも311に思えるでしょ。見えるよね。この辺はどうですか。そうですね。もうもうこう含まれてるって感じがしますね、うん、こういうのはどこでも起こせるんだぞっていう、あ、311レベルのものは、うんうん、どこでも海外でも、うんうん、日本ばかりだけじゃなくてっていうことをこう言ってるのかなって感じしますね、うん、ねえ、そうするとやっぱり憲法改正も含めてね、うん、なんかここまでこういう象徴的なものがどんどん出てくるかなっていうのがあってね、うん、